はい、遅くなってごめんよ。天野です。ボムズ所属個人バーチャル YouTuber ジトミムネイです。本日はですね、なんとなくただ歌が歌いたくなったので歌を歌いに来ました。ということで、軽い路上ライブ的なノリです。路上ライブはもっといろいろやってるか、ごめんなさい。なんだろう、歌が歌いたくなったんだ。だってバレンタインだもん。関係ないか、というような枠でございます。アーマノです。皆様昨日はね、大変ね、心配をおかけしまして、心配をおかけしたのかな、ね、ホラーゲームやってね、その後終わりやつって音沙汰がないというねってことしましたけど、まあ別に元気です。あと地震も特に私は大丈夫ですので、ね、ちょうどぴったりの場所のね、いろいろうんぬん危ない場所にうんぬんぬんぬんとかいろいろありますけれども、ちゃんと逃げれるようにだけね、して準備だけして、まあ、日常を過ごしていれば、まあ数日ね何もなかったらそれで良いというふうに心を落ち着けていてくださればという感じでございます。私はそれだけ願っておりますけれどもって感じでございますわ。ということでね、今日は歌なんですよ。なんだけど、ちょっとね、準備が全然ね、できてないんですよね。その準備って何ぞやって言われたら、まあ準備なんだとしか言えないんですけど。ガシャガシャ聞こえると思いますけど、まあ全然1曲目もね、準備してないという。もう分かりやすいですね。まあでもね、ジドミモノやって、自分が何を期待されてるかなんとなく分かったりすることもあるんですよ。まあジドミモノやなのでちょっと意味わかんないこと言いましたね。あ、スーパーチャットありがとうございます。モザイクさん、スーパーチャットありがとうございます。バチバチ久々のリアタイということでありがとうございます。まあそもそもジトミがここ最近配信をね、ちょっとやってなかったというのもあるんですけど、まあ普通に忙しかったですというところでございます。MR ユーザー、ユーザーでやってると思うんだよな、ユーザーさん、メンバーありがとうございます。横笹哲也ありがとうございます。バチバチ、あ、メンバーで思い出しましたけど、なんだっけ、 YouTube のコミュニティでは告知したんですけれど、本日の19時ですね、もう30分前くらいに、メンバー限定の、ボイス動画というか、まあ、動画で投稿しているけれど、動画に動きがなくて、ボイスメインで、しかも、編集ちゃんとやってないみたいな。編集はしました。ノイズだけ抜きました。ノイズだけ抜いた気がする。あれ抜いたっけな？もう覚えてねえや。まあ、とりあえず、まだ、ベーンって、バレンタインボイスみたいなやつ撮って、ベーンって投げたので、今月の、箱庭です。今月の箱庭特典、ASMR って多かったんですけど、ちょっと ASMR で撮るにはあんまりどうなんだろうな、この台本っていうのを作っちゃったので、ASMR ではないですけど、まあ、ボイスを撮りましたので、楽しみにしててね、という感じでございます。まあ、19時になったらまた出たよーっていうので、その時よろしくお願いします。まあ、それはさておきですよ。ジトミモノエは、ジトミモノエのリスナーがジトミモノエに何を期待しているのかなんとなく、はい、わかってるんですよ。見て。練習してきたよ。この20分だけ。20分だけ練習してきた。どう？これだった？どう？これだった？これではなかった？いや、わかる人間がわかりゃいいかなと思ってるんだけど、どう？ジトミモノエのこれ期待してた人がいるんじゃないかという気持ちだけあるんだよね。どう？期待してました？ジトミモノエのこれをね、期待してた人は絶対にいると思ってるんだよね。どうですか？合ってます？期待してた！わーい！じゃあ、私の勝ちということで。わ！やるじゃん。でしょ？でしょ？うんうん。知らん曲や。草。まあ、知らん曲ならね、お前ここで覚えてけ。もしかしたら次の流行り曲かもしれねえからよ。
ジドミのチェックは早いんだ。だってこの曲投稿されたの23時間前だもん。24時間経ってなかったわ今見たら。昨日です。出たのは昨日。とカナリアさんの曲だよ、まあ、要はキングの次の曲ですね、カナリアさんの。さあバチ当てに行きてえな。ということでね、あ、エコーの設定変えたらえぐいことになってら、ちょっとこれ残りすぎだな、設定変えよ。おもろ、え、これめっちゃおもろいエコーになってんじゃん、ロール。残りすぎだな、どこいじればいいんだっけな。ルルン。これだな。あ、こんなもんかな。あ、ちょっと残るか。これ歌ったらちょっと変わりそうだな。これ歌うと違うんだろうな。あわん。どうなんだろう。あ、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 これエコー強くない？おもろいな。あ、あ、どれだろうな。あ、あ、これ、これでいっか。ちょ、一回やってみていい？下水道にいるとか言わないでよ。なんかさ、これ結局さ、曲流さないとわからないみたいなやつだよね。ちょ、テストで一回曲流すね。これテストです。音量調整です。音量このくらいで大丈夫だった？めっちゃ響く。楽しい。オッケーオッケー。じゃあなんかこれ以降なんかさ、いろいろさ気になることあったらまた随時コメントしてもろってって感じでよろしくお願いします。あー、まっちゃん、わーい、ありがとう。これ以降自分の耳に返ってくるのがちょっとおもろいな。声に対してもうちょっと大きくてもいいかも。ということはね、声を小さくしました。よし、じゃあ行こう。行こうと思ったけど行けなかったわ。最初英語だったこの曲。英語はいっか。よし、行こう。 Hi, I'm a people set. Alright, ja ma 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 ma。 こんなもんでどう？音量もうちょい声を聞くていいか。よし。ファイトロープは崩れる、壊されるだったパッパ。飛んだレイディー、ライトめがけて無様に砕かれるだパッパッパ。そんな将来愛に気ままに、オンリーオンリー吐いた言葉でフォーニーオンリー。相も変わらず後悔なんてない。ここか。Lady, did you love you, baby? 愛の背の迫り来る低く手に、まさに did you love you, lady? 愛のその人の目は Lie, yeah, yeah, lie, yeah, してる。尽きたことまで好きすぎる、一つ二つで Lie, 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 lie。 そんな言葉でそんなことして邪魔、まあまあまあ。
音がまだ見つけれてないな。これあと歌枠で3回くらい歌えそうだな。まあいいだろう。ちょっと笑いラブマニア全部泣き言重ねてハイファイ恋せよライアンやん演技真似て外を隠して見つかる Ready this this loving baby 愛のその迫りこの低く手にまさに this this love is crazy 愛のその人の目はライアイアンアライアンしてる過ぎたことまで好きすぎる一つ二つでライライラリンやそんなことまでそんなことまで邪魔なまんま Baby ここに入るの忘れてたThis loving baby ということで、あ、エコー切ってない。で、MB baby でした。ありがとうございました。いや、もうちょっといけるな。最後の方の音合ってた気がしたので、もうちょっといけそうな気がしましたけど、まあまあ早打ち勝負だったら、まあガンマンの早打ち勝負だったら勝ってるだろ。そういうことではないんだけどね。ちゃんと歌も好きだからね。別に早打ち勝負するためだけにやってるわけじゃないから。ということでパチパチありがとうございます。もう一曲うろ覚え入れてからさ、ちょっと路線修正していく感じでいいか。今日そういう日でいいか。どうだった？どんなもんだった？ちょっとコメント遡ってみるか。どうでした？あ、ジャスティン・レイさん、スーパーチャットありがとうございます。ビューティフルシンギングということで、Thank you so much. Thank you. シェフインターバードさん、スーパーチャットありがとうございます。I don't understand English. う？待てよ、翻訳機にぶち込もう。英語がわかんない。ごめん。私の発音が雑魚だからかもしれん。それはな。Thank you so much. Sorry. いい感じだった ?OK。メルさん、スーパーチャットありがとうございます。最近あげてなかった龍角さん、ラインどうぞ。ありがとう。龍角さん舐めます。まあ、舐めてます。ありがとうございます。バチバチ。ナロフさん、スーパーチャットありがとうございます。今日のアメちゃん大、エコーいつもより響いてたね。まあ、響いてるのはめっちゃいいかも。どうなんだろうね。響いてんのがどうだろう。まあ、いつものさ、エコーちょっと弱めかなって思ってたから、良いのかな。まあいいや。ありがとうございます。バチバチ。ありがとうございます。ホワイトバードさん、あ、ごめん。もう英語わかんないんだ。英語わかんないからって間違えるのは良くないんだけどね。ごめんなさい。さて、いやなんかファンアート見てたらさ、あってどんな曲だろうって聞きに行ってみたいなことをやってて、いやこの曲に関してはまだ一回も歌ってないから自信ないや。けどめっちゃ聞いたから、けどめっちゃ聞いたから、
でもめっちゃ効いたから。ちとみ昨日から元気になったかってなったよ。大丈夫。ホラーゲーム確かに怖いし苦手だし、その日寝れないけど、ちゃんと次の日には切り替えれるから。なんか可愛い顔出てきた。外人に可愛い顔作るね。それ私も真似するか。え、それ可愛いな。可愛い、それ。これめっちゃ可愛い。めっちゃ可愛い、これ。可愛い、これ。使いたい。これどうやって打つんだ、俺。わかんない。可愛い。さあ、歌うか。よいしょ。あみんな打つじゃん。じゃあこれ誰って言えばいいの。怪力ベアさんとマフマフさんだもんな。両方かのマオです。よろしくお願いします。この曲めちゃくちゃ可愛くないか。入りめちゃくちゃ可愛くないか。あったあったらだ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 ら。全然全然よよやっぱひへのこ将来上層しろはいはいたいたいたい。全然全然よよそこ人材撤退協協天造天元武装たんたんたん。全然全然なな凄い真の罰せ安泰この焦燥弱たりの手引きを塗り固めた嘘で孤独にタップして。マジアカペラになってる。ちょっと待ってね。あ、スイッチカチッてやったつもりがやってなかった。ありがとう。じゃあ最初からやろう。はずいな。はずいな。あれなんで画面消えた？その画面の、あ、間違えてるわ。あ、変なショートカット入ってんな。オッケーオッケー、直した直した。私どういう触れ方してそういう変わったんだ。まあ、いっか。どんなショートカットだろう。よしよし、オッケー。で、ゲームのショートカット、なんかゲームの画面でもなんかすげえ壊れたゲーム画面だったら。まあ、ええわ。ありがとう。教えてくれて。スパちゃん、スパちゃんありがとうございます。ね、恥ずかしいから読みたくないよ。じゃあ一回1個起きるか。まあ、いいか。神奈月俊さん、スーパーちょっとありがとうございます。最後の希望さん、スーパーちょっとありがとうございます。バイチバイチ。やめて、恥ずかしかったからさ。いや、教えてくれたのは感謝です。ありがとうございます。エコー強くない？強いかな。曲入れたらさ、弾く、なんか減らん？どう？なんなら戻せるよ。どうする？戻す？どっちが好きかアンケート取る？ちょ、戻しても、こっちに戻すのちょっとむずいんだよね、実はね。歌ってる時気にならない。ならそのままでいいかもな。あ、ハニーだ。とりあえず、恥ずかしかったから歌うね。難しかったな。曲入ってる？全然全然とヨーヨーヘッドヒレの子将来焦燥しろはいはい大大大。全然全然とヨーヨーチョコ臨在撤退強強天造天元武装タンタンタン。全然全然とナナスゴ指導罰せん安泰頃焦燥弱たりの手引きを塗り固めダウソで孤独にたして。もうだからなんなん絶対な、はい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 、だからなんの終わってんな、はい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 、だからなんの泣いてんな、はいはいはい、心はもういないないない、知ってんだろおいで、まあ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 嘆いてみたりにっこり合わせすれ違いはじゃあ、まあまあ君を誰尋ねてみてもきっぱり伝わらない。間違えた。
ニャンが出なかった。人目を避けてしとやかに出る食い引き込んでダイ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 、あの日に夢見た世界が背中にタッチした、もうだからなんなんだってな、はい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 、だからなんの終わってんな、はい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 、だからニャンニャン言ってんな、だからいつだって一人ぼっちが見たりついてまたりついてな、目も泣いてんの、おいで気を引いたにゃ、まあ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 、心の内はちっとも変わってない、ところどころごまかしてるわ。なんかさ、パワードとかからさ曲知るとさニコニコしちゃうよ。取り繕った足跡と身を引いてんじゃん、もうもういいの、何げもいさ、生きてるだけで偉い、待ってでも待ってでも、だからまあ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 、音色の毛並み、みんながみんなで気ままにじゃん、ほらほら夏終わりのまま、まあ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 にゃ、あそれ強制張って飛べない、飛べない、本当は手作ろってたよ、この最後のニャンは一気にいけねえや。はい、ということで、マゴでした。ありがとうございました。いやー、ジトミモノエのマオのファンアートあるから、みんなじっと見てタグを見てくれな。じっと見てタグいいから見てくれな。ごめん、曲一緒に流れた気がするけど気のせいだから。パチパチありがとうございます。さて、こっから何も一曲も決めてないよ。どうしようね。あ、紀藤美誠さん、スーパーチャットありがとうございます。いや、助かる。お賽銭どうぞ。お賽銭だ、お賽銭。ありがとうございます。パチパチ。あ、そうだね、あと2分でバレンタインボイス出ます。面言で出ます。別にあれよ、ブースで出るよ勝手にとかじゃなくて、普通にメンバー入ってればいくらでも何回でも、別に今日以外も弾けます。堀松ガル海峡、ちょっとそれよくわかんないですね。ルマ歌ったっけ。過去に歌ったことあるけど、まあだいぶ前だな。ルマ歌うか、良いよ。こういうさ、リクエストしない時に言われた曲歌っちゃうのが良くないのかもしれないなと思いつつ、でも気になっちゃったら歌っちゃうよな。ごめんリスナー、ジトミが優柔不断なんだ。今1年前ってマジ？動揺しちゃった今。てかどうする？一回さ、ボイスの時間だけさ、2分くらいさ、ジトミ喋ってようか。ボイス3分くらいの動画だから、どうする？そんくらい黙っててあげようか。黙ってはいないわ、喋ってるけど。私もあれだな、お前らにすぐ見てほしいみたいな気持ちはちょっとあるからな。
よし、じゃあ喋ってよ。じゃあメンバーじゃない人たちは私と一緒に喋ってよ。そうそうそう、その喋ってるの聞き逃したくない。わがままだね。じゃあこっちで喋ってるの聞いてな。あれよ、これを聞き逃したくないか、急いでそのバレンタインボイス聞きたいか。あ、投稿されただろうな、今予約投稿してたからバレたと思うんだよな。ちょっと確認だけするか。チャンネル動画、あ、出てんね。これちゃんと面言になってる。面言になってないね。面言になってないね。面言になってなかったね。一瞬面言になってなかったね。面言にしたから。面言にしたから。え、待って、今からあの投稿しましたな。とりあえずメンバー限定って再生リストあるんだけど、あのそこの中に入ってるから、まずそこに入ってるから、これを共有可能なリンクな取得。宣伝って何？ああ、宣伝ってあれね、あの YouTube の一番上に出るあれね。はいはいはい、コミュニティに貼っておくか。出ましたってだけの投稿しとくね。はい、これでコミュニティで飛べるよ。よかったね。危ねえ、聞くとこだった。もうそこまで言ったら私の不手際だから全然聞いていいけどね。そこまで言ったら私の不手際だからいいよ。ごめんね、ごめん、ごめんね。なんか気使わせちゃっていいよ、不手際だから私の、ありがとう、ごめんね。それはマジでごめん。メンバーで聞きたいやん、お前、いいやつやな。あ、センシティブ、お前、センシティブじゃない。テリーさん、メンバーありがとうございます。ようこそ、サテツへ、バチバチ、ありがとうございます。これは、メンバー獲得コンテンツ。汚いこと言いました。別にそんなつもりではないけど、まあ、なんか、なんていうかさ、恥ずかしくて、表で出すのは恥ずかしいけど、ブース用意するほどまでの台本書いてないよ。自分で作っちゃったし、適当やし、動画ないし、イラストも、なんか、外注とかじゃなくて、ファンアートお願いしますってもらってきてっていうので、なんか違うよ、ブースとはっていうさ、ブースになると、イラストにまずお金払わなきゃいけないかな。利益発生するから。アンドレプラタマにしか読めないよ。アンドレプラタマでは絶対ないよ。いいか。さあ、メンバーありがとうございます。横澤さてつえ、ありがとうございます。ということでね、なんかそろそろね、あの、多分ね、あの、ボイス終わったんじゃないですか？時間的にね。レノンバーズさん、スーパーちょっとありがとうございます。バーチバーチ。あ、バレンタインですね。多分そうだよな。グモニアン、ハッピーバレンタインやってる。ハッピーバレンタイン。イントネーション分かんなかった。ありがとうございます。バッチバッチ。Thank you so much。中佐さん、スーパーチャットじゃなかった。メンバーありがとうございます。ようこそ、さてつえ。ラッシャスイ。油乗った酒ハラメさん、スーパーチャットありがとうございます。バッチバッチ。ボイスで置いておきますね。あざす。あざす。ウス。私今、酒ハラメが食いたくなったわ。だいぶお腹すいた。ありがとうございます。どうしもさん、スーパーちょっとありがとうございます。バーチバーチ。面言ボイスに殺されました。ありがとうございました。死んでる。
ありがとうございます。バチバチ。ベニズルさんスーパーチャットありがとうございます。バチバチ。良きでした。良きだったか。よかった。ちょっと待って、このスーパーチャットやばいかもしれんな。これ読んでたら終わるぞ。まあ、いいか。迷宮失礼さんスーパーチャットありがとうございます。聞き終わった最高でした。ありがとうございます。ありがとうございます。バチバチ。スカルペガスさんスーパーチャットありがとうございます。バチバチ。よかった。よかったろ。ジトミはバレンタインのチョコもらったんですか？自分で作りましたけど。何か。自分で作りましたけど。チキさんスーパーチャットありがとうございます。バチバチ。好みは砂鉄でできている。おい、ネタバレだぞ。橘かおるさんスーパーチャットありがとうございます。動画開いてきましたよ。以前なる気がなかったのにメンバーボタンを押していた自分を褒めたい気分だ。くさ。ありがとうございます。バチバチ。中津きれいさんスーパーチャットありがとうございます。バチバチ。ありがとうございます。どこまで行った？動画見てきました。最高でした。よかった。ありがとうございます。バチバチ。AK75 さんスーパーチャットありがとうございます。ありがとう、ありがとう。いいぞ。ありがとうございます。バチバチ。ナロさんスーパーチャットありがとうございます。ボイス聞こえた。お腹いっぱいです。今歌枠なんですけど、まだお腹いっぱいにならないでください。ありがとうございます。バチバチ。シャラスコさんスーパーチャットありがとうございます。ボイス性癖すぎて死にました。ありがとうございます。でしょ？私、お前らの性癖だと思って、この台本書いたから。ありがとうございます。ゆずたんさんスーパーチャットありがとうございます。バチバチ。ボイス聞きたいのでメンバー代です。ん？違うよ。下の方にあるメンバーってなるボタンって押して490円でなれるよ。ここじゃないよ。ありがとうございます。バチバチ。巻貝さんスーパーチャットありがとうございます。死んでる。ありがとうございます。バチバチ。山本さんスーパーチャットありがとうございます。バチバチ。損失してきました。ありがとうございます。ということで、ありがとうございます。バチバチ。金月俊さんスーパーチャットありがとうございます。バチバチ。ごちそうさまでした。ハニー？嘘馬さん。拝聴つって、定定じゃないや。手合わせのおもろいな。ちょ、ハニーの話もちょっとしていい？ハニーさ、ハニーさ、すごいんだよ。朝7時にテロしてきたの。朝7時にさ、もう寝るかーと思ってたらさ、なんかメール2個急にバーン来て、え？何？と思って見たら、ハッピーバレンタインダーリンへ、ハッピーバレンタインって2通来て、え？ 2 通？と思って、何かなと思ったら、なんかゲームテロされてた。朝7時よ。元気かよと思って。でもさすがに今返すと多分私チャットの途中で寝ちゃうかなと思って、起きてから返そうと思って、起きてから何？と思って、アカマントじゃないじゃないじゃない、なんかいつか配信でやれたらなって思ったので、そのタイトル自体で、もともと私も気になってたゲームだったので、いつか配信でできたらなと思ってます。うちのハニーはいいハニーだよ。バレンタインにちゃんとくれて癒しという感じで、ちょっと私ののろけ話でした。MSKN141 さん、すばちょっとありがとうございます。ボイスで置いときますね。もう最高でした。溶ける。溶けちゃう。ありがとうございます。バチバチ。ゴエモン、プロさん、すばちょっとありがとうございます。ボイス良かったです。ということで、ありがとうございます。バチバチ。アンさん、褒めてくれてありがとうございます。まだめっちゃあるわ。チャイユーさん、すばちょっとありがとうございます。ボイス良かった。時期して、ちょっと読めんかったわ。自家して、くっつかせてか。ちょっとネタバレだぞ。ありがとうございます。バチバチ。アクセルアルメ、アクセルアルマーさんかな、合ってるかな、スーパーチャットありがとうございます。バチバチ。聞いてきました。幸福になりました。ということで、ありがとうございます。バチバチ。フェルムさん、メンバーありがとうございます。よくぞ、サテツへ。ありがとうございます。グスコさん、スーパーチャットありがとうございます。美味しかったです。ありがとう。ということで。美味しくなってくれ。ありがとうございます。バチバチ。グッシュさん、スーパーチャットありがとうございます。バチバチ。これは解釈一致でしょ？だよね。解釈一致度で言えば天才だと思ったんだよね。ミッドユーラクさん、スーパーチャットありがとうございます。ボイスダイスをして死亡ということで、死んでる。ありがとうございます。バチバチ。ゆうゆさん、スーパーチャットありがとうございます。この日のためにメンバーに入ってよかったです。初スパチャも投げます。ということで、ありがとうございます。バチバチ。感謝。IQLさん、メンバーありがとうございます。よこそさてつえ、ありがとうございます。猫飯猫さん、すばちょっとありがとうございます。バレンタインチョコありがとう。もう好きということで、好き。ありがとうございます。バチバチ。きとうわー、赤いわ。きとうみせんさん、すばちょっとありがとうございます。聞いた。もう聞いたしか言えなくなってるよ。ありがとうございます。バチバチ。ディアさん、メンバーありがとうございます。よこそさてつえ。アイザさん、すばちょっとありがとうございます。もう最高だったということで。ありがとうございます。バチバチ。ジャンパックドさん、すばちょっとありがとうございます。バチバチ。あ、ハートマークだ。かわいい。ありがとうございます。Thank you so much. バチバチ。ドドカマラさん、すばちょっとありがとうございます。ハッピーバレンタイン
ハッピーバレンタインデーもねということで、 Thank you so much、ハッピーバレンタインデー、バチバチ、笹野で合ってんのかな、主店の方かな、どっちだと思うんだろう、これどっちだろうな、主店さんかな、あのは絶対ググって一番上に出てきた居酒屋の名前なんだよな。主店さんスーパーチャットありがとうございます、ボイスダイということでありがとうございます、バチバチ、折り鶴さんスーパーチャットありがとうございます、チョコレートだありがとうございます、バチバチ、唐揚げ弁当さんスーパーチャットありがとうございます、いつ終わんのこれやばいな、唐揚げ弁当さんスーパーチャットありがとうございます、これは推しチョコダイエットということでありがとうございます、バチバチ、それでチョコ買うか、チョコ買いに行こうかな、マージャン終わったら、ベースドシャークさんスーパーチャットありがとうございます、バレンハッピーバレンタインということで、あチョコくれてるありがとう、 Thank you so much、 ハッピーバレンタイン、バチバチ、タカさんスーパーチャットありがとうございます、おはものハッピーバレンタインダイボイス最高ということでありがとうございます、バチバチ、はいじゃ6時頃はホラーゲーム送るかどうか悩んでました、嘘馬さん、ザワザワ森の猫さんスーパーチャットありがとうございます、ボイス最高だったということでありがとうございます、バチバチ、チョコの K の2乗、あれお前チョコの K の2乗さん、スーパーチャットありがとうございます、バチバチ、心溶けちゃった溶けちゃったんかんありがとうございます、アンナチョーナリレキさんスーパーチャットありがとうございます、ハートだかわいい、ありがとうございます、バチバチ、あ、視点で大丈夫です、よかった、でも都合とか赤マントもあったでも思い出すからにやめました、ハニーハニー、じゃあちょっとルマ歌うね、ちょっとそろそろね、ごめんね時間かかっちゃったね歌までね、じゃあ歌うからね、よし、ボイス聞いてくれてありがとう、いっぱいスーパーチャットくれてありがとう、バレンタインだな、いて、メンゲの動画って消す予定ありますか、ないよ、ずっと残すよ、大丈夫、恥ずかしくなったら嘘消さないです、あーナナテル先生ボイス良かった、それは良かったですそれは良かったです、本当に良かった良かった、ほんだらば歌うでさ、ではルマです、よろしくお願いします、さっき猫やったのに次犬か、待てな人生も主催な回答もございません、有害な評論も見えすぎた土壌も聞きたくはないな、 BGM 消えてない、 OK、 そうかな表彰も平凡な的もございません、安定な将来も傲慢な回線も見たくはないな、はいはい、うつむいちゃってニャンヤンヤン、クラクラリさまよって生徒失っちゃってワンワンワンだって、心は満たされない、愛をちょうだい感情で証明、たったた声かせ全然わかんない、バッテンクライク癖心臓化粧ら、たったた踊り前正解なんてバイバイ化粧だ、たったたたワオ、満点な答案も優秀な成功もございません、後悔な人生も出たいの里も見たくはないな、毎回つまずいちゃってキャンキャンキャン、ふらふらりかじかんで生徒なくなっちゃってワンワンワン、待って出口も見当たらない、愛をちょうだい感情で証明、たたた声からせ断然止まんない、バッテンはライトを持って心臓結晶、真っ赤っ赤踊り前正解なんてないないでしょ、ダッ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 ワッ、愛を頂戴感情で証明、ダッダッダッダ歌え全然染まんない、ガッツラ抜き通せ心境で将来カカカ舞い上がれ、世界の出会い前に勝だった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 感情で証明、たったった声からせ全然わかんない、バッティングラ
イツ空戦心臓結晶ラタタタ踊り前正解なんてないバイス賞ダタタタタ正解なんてない内定賞ダタタタタあダタタタタはあはい。ということで、ルマでした。ありがとうございました。パチパチありがとうございます。スペランザカ、スペランザカンパーナさんで合ってるかな？カンパーナさんなのかな？わかんないや。エヴァありがとうございます。ようこそさてつで、ありがとうございます。Thank you so much, バチバチ。レベル1スライムさん、スバちょっとありがとうございます。お茶どうぞということで、ありがとうございます。Thank you so much. パチパチ。ついでじゃないや。パチパチありがとうございます。パチパチ。普通に言葉間違えちゃった。ごめんよ。ちょっとさ、あ先生!2021 先生よ先生、すばちょっとありがとうございます。バーチバーチ。ボイスよかった。でしょ？そう。実は先生にさ、バレンタインのボイスの台本頼もうと思ってたんだけど、普通にギリギリになっちゃって間に合わなかったから、自分で書いて、自分でメンバーとかのところにやろうと思ってやり始めたのがきっかけだったんだよね。なんかやりたいと思ってたけど、間に合わなかったってのが悔しくて、もう絶対にどういう形でかは分かんないけど、無理やり間に合わせてやるからな、絶対やってやるって思った結果がこれでした。というのが、メンバーボイスのきっかけです。本当はちゃんとしたやつ出したかったんだ。でも、間に合わなかった。間に合わなかった。まあ、そういう時もあるよね。自分で書いたのめっちゃ良かったですよ。え先生そんなこと、え好きえ嬉しい、めっちゃ嬉しい。あ、アクアマリンさんすばちょっとありがとうございます。バーチバーチ。エルノンバーンズさんすばちょっとありがとうございます。バレンタインデーに友達チョコ交換しましたか？私のチョコレートを入れてくださいということで、 Thank you so much、 ありがとう。チョコ気持ちもらっとくわ。感謝。友達と交換はしなかったけど、妹と交換はしました。え、嬉しい。めっちゃ嬉しい、正直。なんかさ、ちょっと時間かけて考えたからさ、嬉しい。これはマジで嬉しい。ってか、くそ暑いなと思ったら暖房つきっぱなしだった。これ暑いわ。あ、すいません。ちょっと。手洗い行ってきていいですか？お腹痛いや。ちょっとだけ離席します。すいません。すぐ戻りますね。
なあ、なんで誰も教えてくれなかったんだ。なあ、なんで誰も教えてくれなかったんだ。始まったツイートし忘れとるやん。ちゃい、全く同じ文章でツイートするからちょっとだけ待って。リンディリリン、ねえもう気づかんかったが、どんな気づかんかったが、そういやさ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 とか言ってる場合じゃないんだよな、これさ。ちゃんとトイレ行ったらさ、上にさ遡んないとさいけないんだよ。なんでかわかんないけどさ、ちょっとなんでかわかんないけどちょっと遡るね。うん、やっぱちょこちょこいるね。ちょこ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 じゃなかった。おい、切れたぞ。おい、遡れなくなってるわ。これ間に合わんかったわ。間に合わんかったわなんてことある？そういやさ。ソイヤッサはソイヤッサなんだけど、ちょっと待ってね。ソイヤッサで何言おうとしたか忘れた。ソイヤッサ、ダメだ。お名前だけで失礼しますよ。どこからだよ。ここからだ。ナローさん、ミッドユーラックさん、マットマードンさん、唐揚げ弁当さん、山もめんさん、チャンユーさん、チェルノニダさん、なんて読むんだろう。ケンヤマケンさんで合ってるのかな。巻貝さん、ゆずたんさん、神奈月しゅんさん、ザッキーやまとさん、ぐすこさん、案の定なりゆきさん、やわらかさなぎさん、ざわざわ森の猫さん、猫すけさん、まーさん、シーズーさん、アイズさん、あやたか太郎さん、長月れいさん、しまつぐさん、ジャムパックドさん、山田さん、マジックマ、マジックマスター78さん、あ、87さんだった。87さん、クモさん、アクアマリンさん、ケセランパサランさん、マーさん、メルさん、アブラノとサケハラミさん、シュンピングシックスさんやってるかな。あの、スーパーチャットありがとうございます。バッチバッチ。いい子にしてました？お前らあれだぞ。あの、その、青スパ投げるのも、マっていうのも、あの、いい子にしてたも、初見さんに優しくないから、あの、もうちょっと普通に会話はしちゃいけないんだけどさ、コメント欄。難しいよ、ここのさ、その、あれ。まだかな、とか適当に言っといて。まは怖いって、どんな枠でも。なんでこの人たちまって言ってんだろうってなるじゃん。怖いよ。怖いよ。まだかな半角。チャダさん、スーパーちょっとありがとうございます。パーチパーチ。ボイス聞いてたら出遅れた。ゾクゾクする。ゾクゾクする。いいボイスでした。ありがとうございます。パーチパーチ。Thank you so much。いいボイスだったろ。ちゃんと、お前らのこと考えて撮ったからな。まあ、お前らのことしか考えれないような内容のボイスだったんですけど。あのさ、実はさ、あの、ジトミ歌枠でさ、その何個かあれ歌わなきゃよかったなって思うくらい失敗した歌っていうのがあるんですよ。あわーあわーっつっちゃった。わたたさん、それはちょっとありがとうございます。ボイス聞きまし、あ、よかったです。喜んでくれたみたいで赤くてびっくりしちゃった。ありがとうございます。バッチバッチ感謝。いいバレンタインを過ごしてくれ。で、まあ歌わなきゃよかったって思う曲があるんですよ。でもやっぱり
そのね、なんかでも歌枠で歌ってるってことは好きな曲なんですよ。大好きな曲トラウマのまま終わりたくないじゃないですか。お前ら私がこれを一拝してるのもう覚えてるやつ少ないんじゃないの。歌枠1回目か2回目だよこれ。つまり1年近くこの曲歌ってなかったんですね、ジトミ。だいぶねトラウマだったんですね。敗北だったんですよ。なのでリベンジがしたい。なのでリベンジします。あ、泉ちゃんありがとう来てくれて好き。ハッピーバレンタイン泉ちゃん。さ、リベンジするか。負けたくねえ、負けたくねえよ。ということでブリキのダンスです。よろしくお願いします。あー怖い。音量気をつけてくださいね。ブリキのダンス。触れんで決闘症持ち寄って反響点沈んだ衝動腹ばい現状一見世間マシションどれよえハラーメンアバターら身体嫌悪斜めの現状ブリキの宗教ラララリトナエロセイ。音量こんくらいでいい？ちょっとちっちゃかったよね。からって新オートンくぐもったのけと赤折れ戦法シャカシャカ前後六感度管理の上どれどれ震え下げずんで信頼権基盤の炎上鬼面のレッドドグラグとなエロブッブッブッ不気味な手ここにありリリ理性の目むせびなきキキキビス返せ遠くに忍ぶ君の瞳をさあ皆前なくどねサンスクリット旧時計くり抜いたこの咲かせ咲かせさあ共感な祖母を映画無双させセットに満開に売れた空かかと鳴らせあ漠然と埋めて布に折った前面に揺れたのないさまわれ踊れもう漠然と9番目が竜を殴るパッパララルラリブリキのダンス。応援で急展開ダラシンバル体験積もった進行石別レッコンエッケレントの振動パラパラ狂えアバターらはめて次第にコントレター情報あがめろバラバラシネルが埋めるバカバッターギターで張り詰め心臓押し向けモンド無に消す時こうどうどうなれアバターらふとえクリシナ言うのアルジュナインドドグラグ祝えやぶつつ不気味な手箱となりリリリ理解などとわりなきキキキシン打てよ遠くに潜む影の手引きをさあ身の前な衝動でサンスクリット旧時計さっさに触れた君伝れ伝れさあ評価なそばでサブタルのガセトゲ真っ赤に濡れた空響け響けあらくぼうと流けぜほざけなしょだけピンチでヒトラノリとはばけるのれボロクゼント9番目が今日急ぐ巷で噂のブリキのダンス。身の前の悪のでサンスクリット旧時計えぐり抜いたことを咲かせ燃やせさあ共感なそうを映画無双のセットで全くもってことがダンス音立てないでサンスクリット旧時計また神社踊るひどくもろくもう漠然と旧化けがもうごとくおてては愛着ブリキのダンス。
よ、リベンジになったろ。ということでプリキのダンスでした。ありがとうございました。ちょっと歌詞間違えて、まあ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 、まあ、パチパチありがとうございます。え、惚れ直すだって先生もパチパチしてくれてたし、え、すごって言ってくれてたからな、キュンキュンしちゃった、嬉しい、ありがとうございます、パチパチありがとうございます。前回はね、前回はリズムが取れなかったんだね、ちょっとリズム走っちゃって、それ指摘されてめっちゃへこんだんだよねちゃんと練習してから歌枠やってもらってもいいですかって言われてもう1年前のマシュマロだから言っちゃうけどさあれひどかったですって言われて、すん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 っつって、1年間箱にしまってたけど、もうこれであのマシュマロもぶん投げたようなもんだろ、噛んだわ、よし、あのマシュマロもぶっ殺した、勝ち、これでね私の何勝目だろうな、まあどう考えても100くらいはもうしてるだろうな、これで100勝目くらいにしよっか、勝手に、絶対違うわまあ勝ったもんは勝ったもんよ、勝ちました、勝ちです、私の勝ち、ダコがよ、アズルカハルさんからメンバーありがとうございます、よくささてつえ、ありがとうございます。あとねスパチャがね2個くらい見えたんだよな、どこ行ったかな、あった、イーライさんスパチャってありがとうございます、かっこよ、やった、ありがとうございます。ペコさんスパチャってありがとうございます、ボイス感謝、白目で白録目白くりって感じだった、白目蓮の花、磁石の木の花、そんなのあんの、そういうときますということで、ありがとうございます、バイチバイチ、そういうのがあるんだ、いい知識、ありがとうございます。ステアさんスパチャってありがとうございます、バイチバイチ、リクエストしていいのか分かりませんが、山さんの、あ、知らねえなその曲、まあなんかなんとなくなんとなく覚えれたら覚えてきますけれど、ちょっと覚えれなかったらごめんなさい、なんとなく覚えておきますね、ありがとうございます、パイトバイチ、よし、リベンジしたので、リベンジしたから気分がいいぞ、いやー、だって次何歌おうかな、よいしょ、チェルノニナさんスーパーちょっとありがとうございます、パーチパーチ、ジトミのかっこいい声本当に好きなんじゃ、ありがとう、じゃあ、J-POP 歌いてえな、J-POP 歌いてえな、チョコレートディスコってどんな曲だったっけ、忘れた、あ、チョコレートディスコか、あ、出ねえよ、低い、もっともっと低いところじゃないと出ないわ、チョコレートディスコ、ちょ、ここか、チョコレートチョコレートチョコレートディスコ、これいとこ、なんでビキニスポーツポンチ歌わせようとするの、すごくないか、その曲選択がさ、やばいろ、あ、ビターチョコデコレーションはぽいな、バレンタインっぽい、君たちバレンタインっぽい曲がなんか独特だね、世代を感じるわ、バレンタインデーキース、バレンタインデーキース、バレンタインデーキース、かけてサラララ
ここしか知らん、ここしか知らん。まあ歌わないんですけどね。どうしよっかな。バレンタインらしい曲はテニプリしか知りませんね。あの人またまたなんかちょっと独特なところ指してきたな。ちょっとうちの歯に独特なところ言ったな。あ、炭素さんスボットとアルドイモスパチパチ好きです。告白さあ、ありがとうございます。バチバチ、おもろいな、好きです。なんかパッとする曲が自分で見つけれないな。よいしょ。めっちゃ関係ないとこ入れていい？あ、くくちゃんこんばんは。ハッピーバレンタイン。バレンタインですからね。いやー、良きバレンタインでございますわ。イエーイ。あ、チョコだ。イエーイ。全然関係ない曲。はい、全然関係ない曲。バレンタインはちょっと関係ない。本当に関係ない。 J-POP でもないやんけ。そうですね。そうですね、J-POP でもないですね。そう、バレンタインは女の子主役の日だからね。そらそう、そらそうだよ。ということで、乙女解剖です。よろしくお願いします。で、どの高さでいけると思う？やばい、ちょっとどの高さでいくか考えなきゃ。あ、あ、ここか？ここっぽいな。いや、ここでいけるかな。まあ、いいか。うん、さあ行こう。乙女解剖で遊ぼうよ。ドキドキしたいじゃんか。誰だって恥をしたい。痛いくらいがいいんだって知った、あの夜から。ちょっと早かったな。まあ、いいか。こんばんは、今平気かな。特に言いたいこともないんだけど、もうあれやこれや浮かぶ日だ。君がいなくちゃどれでもないや。画面通しでいたついてら、すんすん恋と表記せず、気持ち大体靴は PK 戦。そう、何もかもに迷子顔に涙流して SOS を半目開きでニャンニャンする。病いことも全部君の元へ添付。辛いことほど分け合いたいじゃない。この好きから逃げたいな。やっぱパパ乙女解剖で遊ぼうよ。本当の名前でほら呼び合って。生きたくない、そう言えばいいんだったら楽になれるかな。乙女
あ、出ない。棒で遊ぼうよ、ドキドキしたいじゃんか。誰だって恥をしたい。大会がいいんだって知った、あの夜から。こんな早くにごめんね、起こしちゃったよね、今大丈夫。あー、君が別の人のことを好きになるって夢を見たんだ。否定してほしいね、愛して。朝と夜に回分、君に泣くスパイス、思い込みの狂気効果はないね、最近冷たいね。やっぱパパ乙女解剖で遊ぼうよ、焦がす感情を抜き合って、もうバカみたい。やいやがたまんないの、誤解は解けるかな。乙女解剖で遊ぼうよ、よだれをバケットの上に塗って確かめよう。期待外れ最高潮だったあの夜から。音安定しないな。乙女解剖で遊ぼうよ、本当の名前でほら呼び合って、行きたくない、そう言えばいいんだった、楽になれるかな。乙女解剖で遊ぼうよ、ドキドキしたいじゃんか。誰だって恥をしたい。大会がいいんだって知った、あの夜みたいに。ということで、乙女解剖でした。ありがとうございました。いやー、バレンタインっぽいね。ぽいかな。人を言いました。パチパチありがとうございます。ぽいぽい、かっこ脳死。あれ、脳死なんですか。あれあれ、脳死なんですか。あ、そうですか、そうですか。柔らかさなぎさん、そばちょっとありがとうございます。バーチバーチパチパチありがとうございます。いや、洗脳できているな。よしよし、ヨちゃんさん、そばちょっとありがとうございます。バチバチ、ハッピーバレンタインということで、ハッピーバレンタイン、ありがとうございます。バチバチ、ジトミがいればバレンタインよ。もうじゃあ365日バレンタインやんけ。ふふん、ママにもらったチョコおいしい、ええやん。ママがめっちゃ乙女だな、バレンタインにチョコくれるの。ニトロパンクアートさんやってるかな。ズバちょっとありがとうございます。バイチバイチ、センキューサーマッチ。手洗ってら。ちょ、ついでにさ、ちょっとついでじゃないけど、この曲入れよう。なんか前回さ、継ぎはぎスタッカート歌ったから、今回こっち歌うとかありよな。ありくないか。結構ありくない。母親にバレンタインチョコもらったことない。
よし、最高。ちょっとこっから曲のスピード上げよう。思ったより歌えてないということに気づきましたので。ということで、ミュージックミュージックです。よろしくお願いします。ミュージックミュージックこの指止まれ、サイレンサイレン騒がないで、君への思いを鳴らす隙間なんてないのないのないのね、かき消してよ。気持ちとか思いだとかそんなもう今はいらないいらないいらないよ、消えちゃい消えちゃい消えちゃいよ、ほらほら出てこない。でも思い出とか後悔だとかぬくもりとかそんなもう今も消せない消せない消せないよ、抜けない抜けない抜けないの、詰め込んで埋もれちゃえばいい。こと僕のことまとめて全部全部踏み鳴らせ。ミュージックミュージックこの指止まれ、サイレンサイレン騒がないで、君との未来を描く隙間なんてないのないのないのね、塗りつぶしてよ。忘れたいな忘れないな、大嫌いな大嫌いな、逃げたい逃げたい逃げたいくらい、消えたい消えたい消えたいくらい、まだまだ出てこないで。忘れた。飛び上がれメロディーを散りまめたら、君のこと僕のこと今すぐ全部全部かき混ぜて。ミュージックミュージックこの指止まれ、サイレンサイレン騒がないで、君の言葉が響く隙間なんてないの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 。ミュージックミュージックこの指止まれ、サイレンサイレン騒がないで、君への思いを鳴らす隙間なんてないのないのないのね、かき消してよ。Music, music, play it for me. Music, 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 music.ということで、ミュージックミュージックでした。ありがとうございました。ました、ました。パチパチありがとうございます。あ。いけっかな。これいけっかなーって曲ばっかり入れるの。ほんと申し訳ないんだけど。あ、パチパチありがとうございます。ありがとうございます。ます。ありがとうございます。首でバキッつった。よし。な、スイッチ先生、そばちょっとアルドマンスパーチパーチ。かっこいい。やった。ありがとうございます。ちょ、いけっかな。いけっかな。ちょ、いけっかわかんないけど、行こう。君が飛び降りるのならば、いけっかな。いけると信じて。
確かね、高さが合わなかったんだよな。よくするか。さあ、じゃあ行きます。よろしくお願いします。ラズン屋さん、すぐずっとありがとうございます。いろんな曲チャレンジしてくれて助かる助かる、やった、ありがとうございます。いきなり歌い始めてごめんね、ちょっとだけそのまま聞いててね。本日お伝えしたいのはとっても大事な君のこと。たまには喧嘩もしてきたけど、だからこそ何してるんだ。君の長所は真面目なこと、ただ妄想癖ひどい。君が飛び降りるのならば僕は笑って一緒に飛び降りる。止めてくれるとでも思ったか、僕らの絆を見くびるか。そして手をつないで落ちていこう、地面めがけてピースしよう。でもそういえば何か忘れているような、ああそうだ、見たいテレビがあった。やっぱり飛ぶの後でにしませんか。君に出会ってからというもの、全てが男にかくおかしくなった。占いなんか信じてなかったのに、気づけばのめり込んでいた。変な音楽ばかり、あ、それか、変な漫画ばかり押し付けて、人の人生左右しといて、ふざけんな覚えてろ、あ、忘れた。飛び降りるのならば僕は君よりも先飛び降りる。説得されるとでも思ったか、僕のバカさを甘く見るな。え、なにあの漫画の主人公が今週敵を倒したって、で何回言えばわかるんだ。僕は単行本派なんだ。あー、次が出るのいつだっけ、それ読むまで絶対許さない。あーあー、忘れてた。いつかく、あ、忘れてる。合わせするのかな、そんな忘れてるよ、ここ。これよりお目にかけますわ、一世一代の舞台。長くもどうぞごゆっくり。君が飛び降りるのならば僕はラーテ一緒に飛び降りる。止めてくれるとでも思ったか、僕らの絆を見くびるか。次に僕らが出会う世界でもまたこんなことになれたらいいね。生まれ変わったら何になるか、本で占ってみようか。君は玉ねぎ、僕はダイヤ、やっぱり飛ぶの今度にしませんか。本当に飛べる日目指して、もうちょっとだけ一緒にいませんか。うろ覚えだったね。ということで、君が飛び降りるのならばでした。あいつでした。ちゃんと覚えてくるわ、もうちょっと。あ、みるちゃんだ、見てくれてありがとう。パチパチありがとうございます。ありがとうございます。本気聞きな。え、群馬アニメーションさすがちょっとありがとうございます。かっこよでしょ？ありがとうございます。パチパチ。そう、好きなんだけど難しくて。鼻がズビズビしている。なんか歌おうと思ってた曲あったかな？歌わけ始める前に。記憶を遡っています。出てこないな。良い曲だよ。
何歌おうかな。迷っちゃうなぁ。迷っちゃうな。今喉ガスガスやったな。迷っちゃうな。ふと思ったんだけど、列島上等を歌ったのも当分過去じゃない？良いのでは？よし。アンノンマザングースはね、多分ね、前回の歌枠で歌った気がするから、よかったらアーカイブをチェックだ。よし。あ、じゃあ列島上等行きますか。おーおーいおーおーいだだだだらららら曲入ってないね。わかるよ。今スイッチ入ってないことに気づいたから。えらいね。BGM もついてる？いや、BGM ついてないよね。よかった。焦るわ。よかった。OK。これでいいだろ。入っただろ？恥ずかしい。ダラララララ高いな。レッドショートビギンオンレッドジョンミニボー子供魂のマセマティカバレてんだってそんなんてプライドがない。ゴリパ化粧気取りで高みの見物ばっかりじゃつまんねえ。ほらもっと間違ってちょっと退屈に手をかけて。まあまあやっぱ私はこんなところじゃ終われない。ぬるくて気が触れそう。ごっこ遊びも芝居もさよならずっとこのままなんてさ。いらないよ。だったった私はたったになる水も雨も噛み分けて今パッパッパ変わる時代。悪いことばっかりじゃない。被害者は過去も罪も罰も全て素手で奪いで引き継いでやり返すわ。出なかったな。いや、ちょっと私たちはノータン緑に合図にばっか構ってんね。3番がいつになったらもらえる合格。悪ペン入れてよ。どっかダメなんですか。酒を中でやっちゃってコンプラッチルって。はーい冗談じゃブラックショック。中指立てたくなるような事情ありすぎて指が足んねえからハンズアップ and what's up。 最低もともとだろ Freaky Oh Mama。 なんかいらない欲しがりますし生まれは伸び出せだけ育ったわしに嘆きすみせばはこうから覚悟しとけよ。だったった僕らはどんなになるカウンター狙い最適な日々に淡々とかわす一撃。誰もやれない先まだ人が勝負くもロスロンズレモン全て素手で生きて生き抜いて覆すよ。だったったくだらないことばっかが譲れない。わかるか私の美学このばっか正直な拳一つが切り札ガナルレット一抜けよさらば。
引き抜いてちょうどだわ。はい、ということで列島上等でした。ありがとうございました。パチパチありがとうございます。免許止水、あれ免許止水小関さん、すればちょっとありがとうございます。焦げつかわかんないや。バチバチ、今ここで謝罪します。私は海外来たをクソブズ曲だと知らずに自動に歌ってほしいとリクエストしてました。ごめんなさい。くさおもろい、そんな謝罪ある。すればちょっとありがとうございます。バチバチ、普通に知らないって言ってるじゃん。大丈夫だよ、良いよ。でもさ、なんかさ、逆にむずいって言われるとさ、ほうみたいな気持ちになるよね。むずいって言われるとさ、ちょっと気になるよな。わからん？そういう感情。あーでもこれ今パッと歌える曲じゃないか。あーここ割れないのか。わかんのかここ。ちょ1番だけ一瞬で覚えてやってみる。1番だけ一瞬でやってみる。今からさ3分だけ練習する時間くんない？今からちょっと私がぶつくさぶつくさ言ってんのは練習してるだと思って。ゾンゾン、ちょっとゾンゾンなんだ、早いな。ここあうぞうぞうなんだ。うぞうってはっきり言った後に無像がちょっと早いんだな。なるほどね。人となり虚勢心情心外だな。多分そんな感じだな。どんどん人のなり虚勢心情心外もののけみたいな虚勢さが命宿し、あとはパパパパ何に泣き人間。なるほど、この辺つなぎが早いんだな。どんどん人のなり虚勢心情心が物抜けみたいだ虚勢たかん命宿し、あとはハワパプンパン何気味なき人間寄せ来た。あ、期待長い、長いんだ。はははははは。はこれ物抜けみたいの前に多分なんか違う音入れてるんだろうな。どんどん人のなる虚勢心情心が和物のけみたいな命宿り音はパッパラパ中身なき人間寄せる期待不平等人生人生もない。なんだここなんだここなんだここ神なき人間寄せる期待不平等人生不平等のところのリズムがちょっと不思議だ。平等な人生だな多分。寄せる期待不平等な人ん違うな、音違う、音ずれちゃったな。寄せる期待不平等な人生才能もない。人生の後ろに一泊あるのか、きついな。寄せる期待不平等な人生才能もない上が非日常大上非日常きつ大上非日常きつ大上非日
常きつ、日常きつ、言いづら、ここむずいな。どうもないの上非日常が新平等に没個性たどる金を僕らに場所の、あ、僕だった。勝手にさ言葉足しちゃうことあるんだよな、歌詞覚えてるときに。上平等に没個性たどる金を僕に居場所などないから、夢の狭間で泣いてないで、ここの泣いてないでのところのさ裏声混じるとこめちゃくちゃかっこいいな。こんな感じで覚えてるのか。あ、こんな感じで覚えてる。いつも今歌ってんのはキキなんだっけ、これなんて読んだっけ、キキカイ、キキカイ、あ、じゃあカイカイ来たんだった、カイカイ来たんでした。ちょ、カイカイ来たん覚えてます。ちょ、今日のタイムリミットはさ20時半なので、それだけ考えてやんないとな。切ないのもないの上品日常が汚染平等に没個性たどる記憶僕に居場所などないから、夢の狭間で泣いてないで、どんな顔すれば、どんな顔、顔まで流す、うん、あれだな、どんな顔すればいいか分かってるけど、だけどだ、だけどまだ分かってん、分かっ、んん、どんな顔すればいいか分かってるだけど、まだ答えてくれよ、闇を払って闇を払って、夜の泊まりが降りたら合図だ、相対して回る感情線、ざれ事などは吐き捨てんけど、まだ止めないで、まだ止めないで、誰よりも里かある街に生まれし、この正体をまだただの追い呪われた僕の未来を想像して、走って転んで消えない痛みをって、あ、違う、ここなんだ、消えない痛みのとこおかしい、ね、転んで消えない痛み抱いては、痛みが早いんだな、転んで消えない痛み抱いては、世界が待ってるこの一瞬は、わーだな、なるほどね、オッケーオッケーオッケー、なんとなく頭にリズムが入ったから、あと細かいとこって感じだな。うぞうぞ人のなり虚勢心情心外もののけみたいな虚心たかん命やどし、あとはパッパラパン長身なき人間、寄せる期待不平等な自節才能もない大上非日常が汚心平等に没個性たどる記憶僕に居場所などないから、夢の狭間で泣いてないで、違う、泣いてのないでのところの音違うわ、夢の狭間で泣いて、夢の狭間でな、なんだ、私イであげると思ってた、泣いてなね、場所などないから、夢の狭間で泣いてないで、どんな顔すればいいか分かってるだけど、まだ答えてくれよ、闇を払って闇を払って、夜の泊まりが降りたら合図だ、相対して回る感情線、ざれ事などは吐き捨てんけど、まだ止めないで、まだ止めないで、誰よりも里がある町に生まれし、この正体を今はただの呪い、あ、待って、ここわかんない、あるしこの正体を今はただ呪い、呪われた僕の未来を想像して、なるほどね、ここなんかなんだこの感じ、今はただ、今はただの後ろに白があってか、今はただ呪い、呪われた僕の未来を想像して、走って転んで消えない、あ、転んでの後ろもちょっとおかしい、走って転んで消えない痛み抱いては、世界が待ってるこの一瞬を、やばいな、最後ちょっと微妙だな、走って転んで消えない痛み抱いては、世界が待ってるこの一瞬を、んー、なんかどっか気になるな、
誰よりも里ある町に生まれしこの正体を。ここもあれだな、切るんだな。誰よりも里ある町に生まれ、ん？なんか下手だな。ちょっと待って、切るとこが分かんなかった。止めないで、誰よりも里ある町に生まれ、里区とあると町かな、切る場所多いかな。誰よりも里ある町に生まれしこの正体を、ただただ間違えたね。町に生まれしこの正体を、今はただ呪い呪われた僕の未来を想像して、走って転んで、は待って、走っての後ろに絵がある気がする。行って転んで消えない痛みたいでも世界が待ってるこの一瞬を。ちょ、もう一回最初から一回通さして、したらオフでもワンチャンいけると思うんだよな。ゾウゾウ、あ待って、ウゾウムゾウが入れてないね毎回ね。ウゾウムゾウ、人のなり巨泉心情しがいもののけみたいな、女性の高い命宿り、あとはパパラパン、中身なき人間、寄せる期待不平等な人生、ないのもないの異常非日常が保身平等に没越せた努力、僕に居場所などないから、夢の狭間で泣いてないで、どんな顔すればいいか分かってるだけど、まだ答えてくれよ、闇を払って闇を払って夜の泊まりが。 OK、 やってみよう。じゃあまあ多分あのまだ結構ガタガタだとは思いますけど、とりあえず形っぽくはなるだろうというところでよろしくお願いします。ちょっと3分じゃなかったね。ゾンゾン、人のなり巨泉心臓しないもののけみたいな、巨心高い命宿し、あとはパパラパ、長身なき人間、寄せる期待不平等な人生、才能もない上位日常が保身平等に没越せた努力、僕居場所などないから、夢の狭間で泣いてないで、どんな顔すればいいか分かってるだけど、まだ答えてくれよ、闇を払って闇を払って、夜の帳が降りたら合図だ、相対して回る感情線、誰事などは吐き捨ていけど、まだ止めないで、まだ止めないで、誰よりも里ある街に生まれしこの正体を、今はただ呪い呪われた僕の未来を想像して、走って転んで消えない痛み、相手は世界が待ってるこの一瞬を。 BGM あるってマジロル、 BGM あるのはマジでロル。やり直すか、いいよやり直そう、やり直そう。ウゾウゾウ、人のなり巨泉心情しがいもののけみたいな、巨心高い命宿し、あとはパパラパ、中身なき人間、寄せる期待不平等な人生、才能もない大上位日常が保身平等に没越せた度胸、僕に居場所などないから、夢の狭間で泣いてないで、どんな顔すればいいか分かってるだけど、まだ答えてくれよ、闇を払って闇を払って、夜の帳が降りたら合図だ、相対して回る感情線、誰事などは吐き捨ていけど、まだ止めないで、まだ止めないで、誰よりも里ある町に生まれしこの正体を、今はただ呪い呪われた僕の未来を想像して、走って転んで消えない痛み、抱いては世界が待ってるこの一瞬を。
ということで、開会来たんでした。ありがとうございました。どうよ。まあ、まあまあまあ。まあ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 、短い時間で覚えて、走って覚えた割にはできたんじゃないですか。パチパチありがとうございます。どうよ。これ直した。フルはゆっくり覚えてくるわ。あと13分か。いやでもね、この覚え方はね、多分明日には忘れちゃうから、ちゃんと覚えるんだったらヘビロテして頭にリズムが入った後に歌詞を覚えるが絶対いいと思うんだよね。これは惚れる。なってる先生あ、みんな惚れ直した？愛し直しちゃった？えへ、惚れ直しっぱなしや。えへ、いいね。よせやい、照れるじゃねえか。よせやい、よせやい。次歌う曲を探しています。何がいいかな。まだいけるよ。あと2曲かな。でもいけてあと2曲ですね。歌の分析してんのめっちゃかっこよかったから、また面言でやってもいいよ。ああ、なるほど。やってもいいよ。BGM なしで、BGM ない、ごめん。ここ。ありがとう。その配信は多分 BGM をつけたり消したりするのめんどくさいというか、裏でずっと流してて、多分違和感すごいから、垂れ流すみたいなのが、まあ、やってもいいかな。晩ご飯はもう配信前に食べてよ。食べた。今日はね、うどんとね、鶏天とね、ブロッコリー天と芋天食ったよ。何にしよっかにゃん。の、ニトロパンクアートさん、スーパーチャットありがとうございます。バチバチ。英国からご挨拶になった最高ということで、センキューソーマッチ。バチバチ。ブロッコリー天ぷらにすると美味しいよ。フリッターか。フリッターかもしんない。うまいよ。アーツか。鶏。すいません。息入っちゃった。ってことは90分やったってことが正解。ブロッコリー天美味しいよね。美味しい美味しい。あれ美味しい。ホクホクして美味しいやつ。そうそう、ホクホクすんのよ。うめえよ。何歌おうかな。何歌おうかなでめっちゃ迷ってるな。さっき歌いたいと思ったもの頭に浮かんだのに、それ飛んでったんだよな。飛んでっちゃった。どっか行っちゃった。さよなら。さよなら、私の頭の中。
何だったんだろう。本当に何だったんだろう。ニワックスはね、わかんないわ。ソーリー何だったんだろうな。本当に思いつかないな。あと1曲しか歌えなくなっちゃった。調べすぎて。とか自分の YouTube 履歴漁ればいいのか。天才か。これはね、天才。見つけれんかったけど、別に聴いてた曲じゃなかったみたい。誰もしっくりこなかった。なんかあれ、ご飯食べに行こうと思うけど何か食べたいのある？いや特にないや。じゃあこれにしようと思うんだけど、あーでもそれは今食べる気分じゃないやみたいな、そういう時の心境。わかる？そういう心境。別にさ、そのひどい一ムーブしたいわけじゃない。なんかいたずらに相手の感情をさ、嫌な気持ちにさせたいわけじゃないんだけど、でもやっぱりそれじゃない気がするみたいな。そんなつもりはないけど、やっぱ今はその気分じゃないみたいな。見つけれないんだ。お箱いっとく？いや、待ってくれ。まだ舞えるから、まだ舞えるから待って。俺はまだ舞えるんだ。まだ舞えるからよ。ちょっと俺に任せてくれよ。まだ舞えるんだ。俺まだいけるからさ、待ってくれよ。俺まだいけるんだ。いけるんだよ。そんな。
はあ、どうですか。あんじゃん。よし、いった。見つけてきたよ。オッケー。ちゃっちゃか歌っちゃうぜ。おいしょ。ということで、比較症候群です。よろしくお願いします。実はこれも多分リベンジ。幼い頃の僕ら怖いもの知らずだった。大人になった今さ、怖いものばっか増えた。人の視線なんかはその最たる例だ。比べたがりの僕ら、それで誰が得するんだ。他人のあだこだは関係ないだって、こじらせた頭では理解もできねえ。自分頃の僕ら、それなりに夢があった。大人になった今じゃその夢もただのかせだ。手ほどの自尊心は邪念物として捨てた。黒い煙が染みたその目には悔しい涙。終わりの見えないもんとなってした。寝つけない朝4時は余計にひねえ。自分年収収入再生数、結婚子だから容姿伸び衆フォロワー数、流行ブランド聞く音楽経験人数、最終的に死にてな比較症候群。自分らしく生きたいだけなのにね、どうにも隣の芝生が青すぎてやだ。この病状は一生重症だきっと。とはいえ自分にすらなりきれんまんま、死にたくもねえしな。どうしようもない人間なりに生きていたいとそう思えれば、もうちょっとだけ僕は僕を愛せるかな。さあね、
中に答えはないぜ、だって自分を決定づける、それは君の役目だから。はい、ということで企画症候群でした。ありがとうございました。ということでね、時間がやばいわ。ワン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 。ということでね、本日もあパチパチありがとうございます。本日もたくさんのご視聴ありがとうございます。ちょっと走る走るね走るね、ギリギリまで歌っちゃったからね、走るね。告知です、告知します、アテクシ告知します。とりあえずメンバー限定でバレンタインボイスの動画をちょっと出してます。メンバーさんはよかったら、2分半くらい、3分かなくらいの動画ですので、よかったら聞いてみてください。次、この後21時から、登場人物全員初心者、家族麻雀ということでですね、ボブズ4人ボブズ4人、ボムズ3人プラスママですね。でね、麻雀やります。麻雀、麻雀の練習？ちょっとよくわかんないですね。はい。まあ、ジトミの麻雀の、強さというのは、強さというかですね。まあ、その、レベルはですね。まあ、運ゲーだろっていう気持ちと、綺麗な牌揃えときゃいいだろという気持ちと、この前裏でやってたら流し漫画できて嬉しかったくらいの気持ちです。モムズは V がピカミーちゃんで、 O がトモシカちゃんで、 M がジトミで、 S がギャリーさんっていう、過去いにしえのあれがあるから、まあまあそんなことはいいんだよということでありますっていうので、よろしくお願いします。次、ごめんね、告知いっぱいです今日。明日、2月15日20時からですね、ナナテルさんとチャンネルでですね、TRPG やってきます。ドルフ神話 TRPG でございます。神妖ジリンの3人でね、TRPG 初めてやりますので、京先生とはね、狂気山脈でご一緒したことがありますけれど、林さんとは初めましたので、楽しみだなと思っております。明日です。よろしくお願いします。次。こっちはでかい。よいしょ。水曜日かな、水曜日、ボムズ探偵局という番組がジトミのチャンネルであります。どっちが犯人、あれジトミ犯人なかもしれないんですか、シカちゃんが犯人かもしれないんですか、ピカミちゃんみたいな、そんな番組でございます。楽しみにしててください。ちなみに概要欄は、この歌枠が始まる前に更新しましたので、まあなんかどういう番組なのかなって気になる方は、よろしければね、もう配信ページできてますので、そちらの概要欄をね、覗いてみていただけますと、あ、こういう感じなのか、みたいなのが分かれるかもしれません。よろしくお願いします。次。はい、今週の木曜日ですね。件名分かるよな、ということで。ジトミオノエが個人的に、この人たちもしかして、日本地理弱いのでは、と思ってる人をですね、3人集めまして、クイズをやろうと、いう企画でございます。皆様に楽しみにしていってほしいのは、ですね、配信前にですね、配信前というか、この日の前にですね、事前に、47都道府、フリーのね、都道府県の画像をベーンって貼って、都道府県のっていうか、まあ、日本のね、地図を貼りまして、47都道府県名前埋めてほしいですって、配信までに、つって、お願いしますって送ってあって、書いてもらったんですね、日本地図。3人。なんか、あ、すごいなって思うところと、あ、呼んでよかったなってところが、やっぱり多々ありましたので、ぜひお楽しみに。
してください。ちなみにどのくらいのレベルかっていうと、一番低いところから言いますね。一番低いところ、この前トキアンがジドミのツボ配信に来てくださった時にですね、四国行ってみてくださいって言ったら、一番最初になんて言ったかって言ったら神奈川って言いましたね。神奈川、神奈川か、そのレベルです。よろしくお願いしますという感じでございます。ということで以上告知になりました。はい、ということで本日の配信はこの辺で以上となります。21時からのボムズマージャンもね、ともしかちゃんのチャンネルでありますので、よろしくお願いします。いや、四国民として許せんって言うけどさ、でも仕方ないじゃん。自分の住んでるとこ以外は覚えれないってのはわからんでもないよ。だってお前ら、じゃあ今からヨーロッパ全部言えよって言われても言えなくて、ヨーロッパ民がふんぬっつってもさ、ごめんねとしか言えないでしょ。だからもうそのレベルよ。怒ったって仕方ない。自分の住んでるところに愛着があるのは仕方ないけどね。だから温かい目で見てください。バカだなーくらいで見てて。そうそうそう、そうそうそう、四国に神奈川来たら嬉しいですが、草。逆にね。バカ目くらいの感覚で。見てください。許せんかっこ怒ってないだから。でもそれ、配信者には絶対伝わらないから、怒ってるようにしか見えないからね。あれだよ。伝わってると思い込んでるだけで、それ伝わってないからね。コミュニケーションの、あれよ。という感じで、よろしくお願いしますわ。バカメさんの使いどころさんか、そういうことだ。使ってくれ。ということでね、終わるわ。時間やばかった。ということで、また次回の配信でお会いいたしましょう。お送りいたしましたのは、ボムズ所属個人バーチャル YouTuber ジトリのねんでした。ではでは、おつじと、バイバイ、おつじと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 。